よし、このために定時で上がったんだが、早く早く買わなければ。おたべ八つ橋鬼滅ロック。おたべオンラインショップ、おー京都メーカー、粒あん入り生八つ橋おたべ小たべ、鬼滅の刃限定パッケージ、京都メーカー生八つ橋をテレビアニメ鬼滅の刃パッケージで販売、粒あん入り生八つ橋おたべ、日記抹茶個包装10個入りです。箱を開封するとゆしろの血気術の札デザインで個別包装したおたべがずらり。ちょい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 、これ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 、え、あれちょっと待って、こたべショコラ5個入り、うわーこれすげーよ、これ八つ橋だね、あーすげー、わちゃんとこう5個折り重なって、わっかっけ、いやこれさ、すげえ、めちゃめちゃかっこいいこれ、うわーこれはちょっともうね、いっちゃいましょうこれね。ご注文の集中と生産の都合によりご不便をおかけしておりますこと深くお詫び申し上げます。ん、え、ちょっと待って、あれ11月11日木曜日17時から500箱完売、あーちょっと待って、火曜日もダメだったんだけどさ、マジですか、ちょっと待って待って、11月16日再開予定、以降の予定は決定次第お知らせ。ちょっとさ、まあでもそっか、手作りなんだよねきっと。500箱すぐ売れちゃうんだこれ、まあ、鬼殺隊の最高位である柱9人デザインをご用意しました。ついつい集めたくなるパッケージです。集めたくなるよなるよっていうか、ちょっとさ、もうなー、もう終了です。はい、どうも覆面ぼっちです。ね、すいませんね、また小芝居をね、してしまいまして。いやー、ちょっとね、小食べ？お食べの小食べちょっとよくわかんないんだけど、八つ橋のお食べさん、小食べさんと鬼滅の刃がね、コラボしたっていうことでさ、まあ、情報がちょっとね、僕仕入れるのが遅いんでね、ちょっとわかんなかったんですけど、ツイッターとかでね、ワンコさん、エイミさん、サナさん、ヘルタイさん、ね、教えてくれてありがとうございました。もうね、気づいた頃にはね、やっぱ時すでに、火曜日ね、かけてみたんですけどね、やっぱダメでね。まあ、今日もいけるかなと思ったんだけど、ダメでしたね。PP さんとかね、ふわふわさんも、情報いただいてありがとうございます。もうね、ダメだ。これ争奪戦だよね。もうさ、ちょっともうショックですけど、しょうがないね。手作りだからさ。はい、ということでね、今回はね、一つのキャラクターにもうね、絞って、ドドンとね、開封しちゃおうと思って、いきますよ、もう今回もね。ちょっとね、バズゴクさんに出してもらおうと思ったんですけど、出られないと、おっしゃっていたので、ちょっと僕が、出します。ほい！はい。赤座です。ランダム系グッズとか、シリーズ系のものとかね、スケールフィギュアとか完成品フィギュアをね、開封させてもらうことが多いんですけど、一つのキャラにね、もう特化したこの開封動画っていうのは今回が初めてじゃないかなと思っておりますので、ね、もう冒頭でね、天の橋立てのガチ鬼が出てましたけど、まあそういう意味です。ね、バズゴクさんも出れないしね。はい、ということでね、赤座のフィギュア一気に開封していきたいと思います。あ、フィギュア集めに持ってくるの忘れちゃった。まあ、いっか。鬼滅の刃バイブレーションスターズの赤座。こちらをね、開封していきたいと思います。まあ、これもね、もう出てからだいぶ経つんですけど、もう全然開封してなかったので、もう皆さんご存知だとは思うんですけど、僕はね、ほんと初めてなので、どんな感じかなっていうね。煉獄さんと赤座、全2種のラインナップになっているんですが、はい、煉獄さんはね、バイブレーションスターズのセピアカラーバージョンとして登場しております。はい、今回はこの赤座になります。もうかっこいいね、これ。サンプル画像、これ、めちゃめちゃかっこいいと思うんだけどね。わ、なんか、わー、すげえ。ちょっと待って、これさ、個包装でさ、なんか入ってるのかなと思ったらさ、
もう段ボールのクズじゃんこれ。何これ、どういうこと。そんなことありますこれ。うわすげえかっけえよこれ。うわすげえかっけえ。はい、ということでバイブレーションスターズの赤座開封してみましたけれども、めちゃめちゃかっこいいねこれ。背面を見る限りだと基本的には単色の塗装になっておりますね。特にこうグラデーション塗装とかは入ってない感じですね。肌の部分はね、一応成型色になっておりますけれども、緑がかったようなね血色のない感じ、ここはねすごいアニメに忠実にこう再現している色合いじゃないかなと思います。入れ墨の部分、まあねこれ細部にわたってしっかりねプリントされておりますね。ところどころねこういうズレっていうかね、ここもそうなんですけど、まああるにはあるんですけど、まあとてもね細かく再現してくれてるんじゃないかなと思います。着てる服もねこの模様部分はプリントで再現してくれておりますし、服のなびきとかもねプライズ系のフィギュアなんですけど、うまくね再現してるんじゃないかなと思います。はい、帯の部分、こちらもね単色の塗装ですけど、ちょっとこう軟質系のパーツで組み上がってたりとか、造形はすごい細かいんじゃないかなと思います。はい、術式展開もうね足をがっつり開いてますけど、赤座のねこの足の開きに合わせてズボン部分のシワ大きくね強調してくれております。はい、足の部分、このね血管部分とかね、くるぶしっていうのかな、この骨の出っ張りとかね、まあ作り込みは細かいんじゃないかなと思いますし、数珠別パーツで作り込みされております。ここもあーつま先立ちしてたんだっていう感じなんですけど、しっかりねこうかかとが浮いてる感じ、こういったところもねしっかり再現できてるんじゃないかなと思います。毛束の一つ一つにしっかりねこう筋が入ってますので、まあ単発なんですけど髪のなびきとかね、そういったところもうまく再現できてるんじゃないかなと思います。このマッチョな感じもねめっちゃかっこいいよね。もう武闘派ですからね。これかっこいいなこれ。うわすげえ。うわすげえ。この構えだけでもすごいなんか躍動感ある感じですけど、指の部分は塗装されております。そして爪の部分もねしっかり赤く塗装が入ってますので、この赤座のね手の感じっていうのはしっかり再現できておりますし、体の前面もしっかりねプリントがされております。すげえな。顔周りはねほとんどプリントで再現してくれております。僕のイメージだとねこう眉毛はやっぱりハの字眉毛のイメージなんですけど、これはねまあ比較的こう平らな眉毛になっておりますけど、目の開きが細くて横長な感じの目をしておりますね。はい、目元はねしっかり上限の3と印字されております。まあ、口元のねこのニタッとした感じもねしっかりね作り込みされております。はい、墨入れもねしっかり入っておりますね。あーでもこの横から見た感じとかがすげー似てると思うんだけど、鼻の穴もねしっかりね作り込みされてるので細かいなと思うんですけど、正面を見た時にもねくぼんでる部分が見えるの分かりますかね。なんかそれのせいでちょっとこう鼻が上を向いてるようなね印象に見えるから、あーでもさ心の中から見た顔とかね、あーでもやっぱかっこいいね。かっこいいよこの筋肉の造形。やっぱここまでねこう筋肉の部分っていうところがしっかり確認できるのは他には伊之助ぐらいじゃないかなと思うんですが、筋肉の造形っていうところめちゃめちゃか、胸板とかめっちゃ熱いもんね。このシックスパックっていうのかね、これここもバキバキに割れてますからね。はい、ズボンの部分、こちらもね足の開きに合わせて大きくシワが作り込みされておりますね。このポージングに関してはねすごい忠実に再現できてるフィギュアじゃないかなと思います。ちょっと他のフィギュアも比べてみて、ちょっとお顔がねどういう感じでフィギュアごとで違ってるのかっていうのもね見ていきたいと思います。はい、まずはバイブレーションスターズの赤座、これはかっこいいね。はい、続いてもね過去のフィギュアになりますけれども、鬼滅の刃の一番くじ C 賞の赤座のフィギュアになります。これあれですよね、煉獄さんとこう対になるような感じのフィギュアだったかと思うんですが、めちゃめちゃかっこよかったからね。もうこれもねちょっと埃かぶっちゃって、もうかなりね昔にあのポチったですけど、ちょっとねこれもねすごいんじゃないかなって、躍動感かなりありますからね、開封して見ていきたいと思います。くじをさ、まあ、引く楽しみもあるんですけど、某フリマアプリとかでねやっぱポチるっていうのもね一つの戦略じゃないかなと思うんですけど、うーわち C
しばらくこう様子を見ながらある程度落ち着いたところでゲットするのが手じゃないかなと思うんですけど、うーわすげえ、ちょっとなんかもうスケールフィギュアみたいな感じですけど、あ、木製っぽいこうネームプレートがありますね。いやもうこの包まれてる感じがもう本当にさ、スケールフィギュアとかさ完成品フィギュアとかね、もうそれぐらいの感じじゃないかなと。すごいねこれ、エフェクトもついてんだねこれ。ちょっと待って、これちょっとすごいね。はい、まずはねこのネームプレートの部分になりますけど、本当にこう木じゃないかなって思うぐらい質感がねうまく再現できてるんだけど、これ本当に木じゃないよね。このくすんだ感じとかね、この傷の入り具合とか、まあ本物とね見間違うぐらいの感じですけど、これはねフィギュアもかなり期待できるんじゃないかなと思いますし、このフォントがねめっちゃかっこいいですよね。はい、まずはエフェクトですけれども、こちらはね砂煙というか土煙みたいな部分は一応ねクリアパーツで作り込みがされております。まあね透過性はほとんどないんですけど、このね地面に近い部分っていうところはねかなり濃いめにこう塗装が入ってますし、上部に行くに従って塗装を落としてくれてるような感じで、まあグラデーションのような感じで再現してくれております。この辺とかねよくこう漫画であるこう集中線みたいなね、こうシュッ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 っていう、こう動きを表現するための線みたいな、クリアパーツで再現してくれております。なんかこうドシャーンってこう、もともと躍動感あるフィギュアだと思うんですけど、このねエフェクトがあるおかげでかなりこう強調されてるような感じですね。すげえはい、エフェクト部分と足は一体化しております。このね数珠の部分クリアパーツで作り込みがされております。でこちらはねさっきのバイブレーションスターズとは違って固定されてるのでちょっと動かないんですけど、かなりね綺麗なクリアパーツで作り込みされてるんじゃないかなと思います。すごいねこれ、めちゃめちゃかっこいいね。肌の色は成型色になってますね。足裏の部分はねかなりなんかちょっと光沢のあるような感じで再現しておりますけれども、他のね表面部分はね結構艶消しっぽい感じなので、ここだけなんか塗ってるのかな。足の裏のこの反り具合とかね、力を全力に出してるようなね動きが確認できるんじゃないかなと思います。はい、ズボンの部分に行きますけど、こちらもね赤座の動きに合わせて自然な感じでズボンのシワっていうのが入っておりますね。ふくらはぎのこの筋肉すごいね。この、はい、帯の部分、前面に駆け出してるんですけど、しっかりね、風に流れてるような感じっていうところは、うまく再現できてるんじゃないかなと思います。ははは、これかっこいい。もう背中からさ、この気迫というかね、いや、これはね、かなり迫力のあるフィギュアじゃないかなと思いますけど、入れ墨の部分、ここら辺はね、プリントで再現してるんじゃないかなと思うんですけど、この肘の部分とかね、よく見るとね、ちょっとこう、剥がれてる部分とかがありますし、この辺とかはね、結構滲んでたりするんですけど、おそらくプリント部分と塗装部分と塗り分け、使い分けしてるような感じですね。服の部分、この模様はプリントになっております。体の動きに合わせてね、裾の部分がしっかりこうなびいてますけど、ポージングだけでこうかなりスピード感がね感じられるフィギュアになってるんじゃないかなと思うんですけど、めっちゃかっこいい。ちょっと待って、カメラを、ちょっとこれはめっ、あ、かっこいいね。いや個人的にはねこういう眉毛がね僕のイメージする赤座じゃないかなと思うんですが、顔周りはプリントで再現してくれております。まあでもね造形に関してはこれめちゃめちゃいいんじゃないかなと思いますね。毛束の部分がねちょっと丸みを帯びた感じで作り込みされてますけど、まあね個人的にはねすっごいかっこいいんじゃないかなと思います。この正面から見た時のねこの体、あの上半身のこの入り具合、ここはねすごいなと思いますね。はい、腕の部分、筋肉の盛り上がり、ここがねまあかなり強調してくれてるような感じで、二の腕とかね肘の部分とかかなりこう段差があるような感じで作り込みされております。パッと見ねこう腕をもうかなりこうねじ込んでるようなね動きにも見えるんですけど、上半身の筋肉っていうところは強調して作られてるんじゃないかなと思います。胸の部分、ここもね肉体美を全面に出してくれておりますけど、腰全体がちょっとこうねひねってるような感じでしっかりね作り込みされてますし、このシックスパックの部分もねこう流れに合わせて作り込みされてるんじゃないかなと思います。このね赤座はねかなりねかっこいいと思います。これ煉獄さんと合わせたらね、
もうあの劇中のバトルをね、やっぱり思い出させてくれるフィギュアじゃないかなと思います。かっこいい。はい、続いては鬼滅の刃フィギュア鬼の僧死の方赤座めちゃめちゃかっこいい。もうこのすだちもね、すごいかっこいいと思うんですけど、ラインナップはね、このような感じになっておりまして、炎武がセピアカラーバージョンとしてラインナップされているのと、今回の赤座すごいよね。早速ね、開封していきたいと思います。はい、開封しましたけれども、台座とフィギュアの2パーツの構成になっておりますので、これをそのままもう台座にね差し込んでいきたいと思います。うわ、これかっこいいんじゃないの。ちょっとね、こう握り拳を腰に当てて、右にね重心が寄ってる感じかなと思いますけど、後ろ姿でもこのなんか余裕のある感じというかね、堂々たる姿みたいなね、そういったところも感じられるんじゃないかなと思いますけれども、基本的にはこちらもね単色の塗装になっております。髪の毛の部分も成形色になっておりますけれども、かなりこうテラテラしたような素材でできておりますね。これもまたね、他のフィギュアとはこう若干違うような感じで、毛束の量がねすごい多いような感じがしますね。まだね裏面の部分しか見てないんですけど、このね入れ墨とかね、この服のプリント部分、これはね鬼の僧のフィギュアが一番綺麗にできてるんじゃないかなと思います。このね入れ墨一つ一つのラインの太さ、これはねこの鬼の僧が一番こう太い感じでプリントされてるんじゃないかなと思います。僕的にはこの表現はイメージにぴったりな感じなんですが、服の部分のこのシワも控えめな作り込みになっておりますけど、しっかりねなびいております。いやー、このね筋肉もね、どのフィギュアもそうなんですけど、鬼滅の刃のフィギュアはね、体服とか羽織部分のねシワの作り込みとかね、生地の造形とかね、そういったところがメインになってくるものが多いんですけど、やっぱりねこの肌の部分とかね、この筋肉の部分っていうのがねこう見られるフィギュアっていうのはね、まあ、なかなかこう嬉しいところではあると思うんですが、はい、指先の部分、こちらはね塗装で再現してくれておりますね。特にこう色ムラもなく綺麗に塗装ができてるんじゃないかなと思います。はい、帯の部分、風になびいてるような感じで、こう左側にね全体的にこう向いてますけど、ファサファサしたようなね、このまあ溝彫りでしっかり再現してますし、このピンク色っぽい部分は塗装されておりますね。下地のエメラルドグリーンの色に塗装を負けして、若干こう塗膜がね薄い部分があったりはするんですけど、まあね塗り分け自体はねすごい細かいんじゃないかなと思います。ズボンの部分も成形色になっております。髪の毛同様、かなりこうテラテラしたような素材でできておりますけど、シワのね大きくこう面を取ってくれてる感じ、他のフィギュアはねかなりこうズボンの部分っていうのは細かくシワがね入ってるんですけど、こうゆったりしたような感じが再現されてていいんじゃないかなと思います。はい、ふくらはぎ、うわすっげえ筋肉うわすげえ、はい、この盛り上がり具合、わーかなりいいんじゃないかなと思いますね。足回りのこの数珠の部分、こちらはねしっかりま接着というか一体化されておりますので動きませんけど、質感はねかなりいいんじゃないかなと思います。まだ顔は見ないでおきますけど、足先の部分塗装されております。まあ、こちらもね他のフィギュアに比べてシワの部分っていうのは結構大胆に作り込みされてるんじゃないかなと思います。あー筋肉すげー、この筋肉の感じはなんかすごい一番こうはっきり見える、かなりね溝掘りが深く入っておりますので、シックスパックどころじゃないですねこれね。 1,2,3,4,5,6,7,8個に分かれてる、すげえ。はい、おへその部分もねくぼみで再現してくれております。胸板熱いね、これかっこいいね。いやこれかっこいい、わっかちょっと待って、もうお顔じゃ見ましょう。あーかっけ、だいぶこう優しそうな顔をした赤座ですね。シュッとしたようなねスマートな感じの赤座じゃないかなと思います。まあでもねこの眉毛のねこの下がり眉の感じと吊り上がった目っていうのは、個人的には一番イメージにぴったりな赤座じゃないかなと思います。前から見た髪の部分の作り込みっていうのもねすごい細かくできてるんじゃないかなと思います。プリント部分はね鬼の僧が一番綺麗じゃないかなと思います。口元、溝彫りで再現してますけれども、緑色で墨入れが入っております。この首筋の部分とかね、この、なんていうの、この鎖骨っていうの、ここの盛り上がり具合とかね、めちゃめちゃかっ
このね、肉体美はね、一番、ああ、これ、影とか入るとすげえ目立つね。あ、いや、でもかっこいい、これ。肌もね、成型色になっておりますけれども、他のフィギュアに比べて、一番ね、こう、白い肌の色になっております。ちょっと、比べてみようか。ちょっと光に当ててるから分かりづらいかもしれないですけど、バイブレーションスターズが一番ね、こう、緑がかった感じっていうのがね、一番濃いフィギュアになってますけど、分かるかな？この白さが。一番くじと比べた時も、あ、ちょっと違いが分かりづらいかな。やっぱりね、この鬼の層が一番白い感じ。かっこいい！うわ、すげえな！三者三様でめちゃめちゃかっこいいな、これ。もう勝てる気しないですよね。いや、でも個人的には鬼の層が一番好きだなぁと思いますね。かっこいいな、これ。はい、続いてはキューポスケットの赤座になります。こちらもね、全2種類のラインナップになってるんですが、ノーマルカラーバージョンとセピアカラーバージョンの2種類になっております。今回はね、このノーマルカラーバージョン。はい、こちらを開封していきたいと思います。雰囲気は変わるとは思うんですが、このキューポスケットになった赤座っていうのがいまいちちょっと想像できないのでね、開封してみていきたいと思います。この裏面すごい綺麗なんだよね。噛んだけど今。頭部パーツ、胴体パーツ、台座の3パーツの構成になっております。もう先にちょっと組み上げちゃってから、っていうかね、多分これね、めっちゃすごいと思うよ。これ、めちゃめちゃかっこいいと思うよ、これ。これ、ちょっとすごいと思うな。塗装に関しては、こちらもね、単色の塗装になっております。他の部分は、成型色じゃないかなと思うんですが、髪の毛、はい、すごいね、作り込み細かいですよね。この毛束の多さ。すごいね、一本一本ね、細かく。溝彫りが入ってますしね。はい、こちらもね、成型色になっておりますけど、色合いはね、すごい綺麗です。あー、これもプリント綺麗だね。特にね、こう、大きなプリントのズレっていうのも見られないですね。はい、帯の部分、ちっちゃいフィギュアなんですけど、本当にね、細かくね、再現してますね。帯のファサファサした部分は、ちゃんと塗装で再現してくれております。こちらもね、テラテラしたような質感なので、成型色なのかな？ズボンのシワの部分、キューポスケットはこうかなり緩やかに作っておりますね。まあね、かなりこうデフォルメしたフィギュアになったりするので、こういったね、作り込みはすごいね、こうマッチしてるんじゃないかなと思います。このね、数珠の部分も、フィギュアにね、しっかり一体化してますので、特に動きはないですけれども、まあ、細かいね。ああ、指の部分、すごい細かいね。指先一本一本のね、開き具合がね、すごい細かいと思います。お前も鬼にならないかっていうところのポージングなのかな。反対面も握り拳ですけど、しっかりね、一本一本作り込みされております。お顔を見ていきたいと思う。うわ、すげえ！ちょっと待って、めっちゃかっこいい。うーわ！かわいい！すげえかわいい！ええー、赤ちゃんじゃん。すごい可愛いね、これ。あ、なんかおでこのとこになんかついてるけど、糊みたいなのがついてますけど。まあ、いっか。本当にね、可愛い。すごい可愛いんだよね、これ。はい。まあ、ね、かなりね、角度のついた眉毛になっておりますけど、ちょっとね、こう丸みを帯びた瞳の部分と相まってね、すごい可愛くできておりますね。まあ、ね、キューポスケットはね、この顔の作りっていうのはね、基本的には、統一したような感じになってるんですけど、鬼の表情っていうところはかなり意識して作ってくれてるんじゃないかなと思います。瞳がすっごい綺麗なんだけどね、このバキバキの感じとかね、キューポスケットってあの瞳の部分の作り込みがすっごい細かいんですけど、元々のね、このやっぱ上限の3っていうこの印字されてる部分とか、目のバキバキした感じとかっていうのは、一番こうしっかり確認できるのはこのキューポスケットのフィギュアじゃないかなと思います。目の周りのシワとかね、ちゃんと再現してくれてるし、顔周りはね、プリントで再現してますけど、顔の入れ墨部分のプリントの色がかなり多分強いと思うんですけど、まつげとか眉毛のプリントがその色にちょっとね負けちゃって、下地の入れ墨部分がね透けて見えてますね。はい、口の造形、鼻の造形っていうところもしっかり、あ、かわいい。キューピーちゃんみたいな。墨入れもね、緑色でしっかりされておりますね。女の子みたいだね。いや、だけどこの肉体美はやっぱりすごいね。このアンバランスさがね、かなり
いいんじゃないかなと思いますけど、筋肉のね、作り込みは結構控えめに作ってくれておりますね。デフォルメした感じっていうところとマッチしてるんじゃないかなと思います。まあ、ただね、造形は本当に細かいですね。こちらもシワの部分は緩く作ってくれております。ただまあね、本当に、このライト当ててますけど、しっかりシワの部分っていうのは確認できますからね。足先の部分もこのような感じで、細かいね、やっぱりね。いや、これすげえな。これめちゃめちゃすごい。ね、しっかりこの首の可動もありますからね。黄昏れてる感じとかね。首を切られても、ボコボコボコって首元が埋まって、動き出す時のね、赤座も、これでは再現できますからね。すごいよね。いや、キューポスケットはちょっとね、やっぱりすごいよ。神フィギュアだね、これ。続いては、ナムコ限定、鬼滅の刃ポテットフィギュア、赤座。こちらを開封していきたいと思います。こちらはね、他のラインナップとして、炎武だったりとか、煉獄さんもラインナップされております。すごい！思ったよりでかいね。最初見たイメージだと、ルカップみたいなね、ああいうソフビ系の感じなのかなとも思ったんですけど、普通のね、フィギュアみたいな感じで、かなりね、重量感がありますね。でも多分サイズ感的には本当にルカップと同じぐらいの大きさじゃないかなと思うんですが、こちらも基本的には単色の塗装になっておりますし、髪の毛の部分とか、ズボンの部分とか、まあ、あとこういう帯の部分とかっていうところは塗装がされておりますね。入れ墨の部分とか、着てる服のこの模様部分っていうところはプリントで再現してくれております。思ったよりね、丁寧にプリントがされてるような印象を受けますけれども、造形に関してもね、すごい細かいんじゃないかなと思います。はい、髪の毛もね、このツンツン具合、かなりこう大きく、毛束をね、一本一本作り込みしてるような感じで、なかなかね、いいんじゃないかなと思います。あ、そっか、しっかりこう座れるように、座面というかね、お尻の部分から足の部分にかけて、かなりね、こう平らに作ってくれておりますね。安定性の高いフィギュアじゃないかなと思います。パッケージからね、だいぶお顔が見えてたんですが、実際の目で見てみるとどんな感じなのかな？かわいい！かわいい！めちゃめちゃかわいいね。いや、これもね、すごい可愛くできてますね。眉毛もね、ちょっとこう、吊り上がってるような感じなんですけど、デフォルメ調の顔で、瞳もね、かなり大きく作り込みされておりますね。プリントで再現してくれております。プリント部分の細かさとか、丁寧さっていうのは、このポテトフィギュアが一番いいんじゃないかなと思います。口の部分もね、若干、溝掘りしてるような感じですけど、赤色でプリントのね、ラインが入っております。やっぱりね、この肉体美。このポテトフィギュアでもね、しっかり再現してくれておりますね。このシックスパック。胸板のね、この厚さ。もうめっちゃすごいね。腕周りのところはね、そんなにこう筋肉質な感じではないんですけど、握り拳をね、ぐっと握ってる感じとかっていうのも、うまく再現できてるんじゃないかなと思います。ね、このさ、握った感じの手の造形とかもね、しっかりできてますよね。かっこいいね、これ。両足を広げて、ね、どっしりとこう座ったような感じですけど、ズボンの部分もね、シワの作り込みっていうのもしっかりされております。まあ、かなりこう緩やかな感じで作り込みされてるような印象を受けますけれども、足先の部分も、はい、しっかり塗装が入っておりますし、数珠の部分も一つ一つね、丁寧に作られてるんじゃないかなと思います。はい、接地面に合わせてね、こちらも平らになっておりますので、特に干渉することなく、しっかりと座ることができます。わー、かわいいね、これ。本当に。はい。ということで、いかがでしたでしょうか？赤座に特化したフィギュアの開封動画になりましたけれども、どこのメーカーさんもね、やっぱりこのしっかり赤座っていうキャラクターの特徴だったりとか、いでたちとかね、まあ、醸し出してるこの雰囲気とかね、まあ、それぞれでね、すごいうまくこのね、赤座っていうキャラクターの魅力を引き出してくれてるなと思いますね。本当にね、すごいよ、どこのフィギュアもすごいですね。まあね、すだちのフィギュアから、まあかなりこう躍動感のあるフィギュアとかね、デフォルメされたフィギュアっていうのは、これだけね、ちょっと一気に開封していくとね、赤座が好きになる。まあ、もともと好きなんですけど、まあ、ますますね、このキャラクターがね、すごい好きになってくるなぁと思いますけど、あくまでも個人的におすすめしたいのは、やっぱりね、鬼の層の赤座と、あとはね、まあ、キューポスケットの赤座ですね。これはね、お迎えしてもね、皆さん納得していただける
出来なんじゃないかなと思います。赤座のフィギュア、まあ、こちらにね今ドドンと出てますけど、バズモット、このフィグ、フィギュアーズゼロとかでも赤座出ますしね、フィギュアの展開っていうのはねかなりまあ期待できるキャラクターになってるんじゃないかなと思いますけれども、比較的ゲットしやすい、まあ、プライズ系のフィギュアをね中心に開封させていただきましたけど、どれもいい次期遊郭編始まってきますからね、牛太郎とかダキとかね、ああいったこう上限の鬼たちもこういうねシリーズ展開していくんじゃないかなって思うとね、まあ、楽しみは尽きないなと思っております。はい、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価の方よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。怖いな、ちょっと照明の加減でめちゃめちゃ怖いねこれ はい、ということでですね、今回もありがたいことにボッチーズの方からプレゼントをいただいております。今回プレゼントを送ってくださったしのぶさん、本当にありがとうございます。もうこれで二度目のプレゼントになるんですが、事前に開封動画の許可はいただいておりますので、開封させていただきたいと思います。本当にありがとうございます。一度ならず二度までもいただけるっていうところは本当にね、もう申し訳ないなと思っておるんですけれども、ちょっと、いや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 、ちょっと待って。しのぶさん、これ。だー、しのぶさん、これはちょっと待って。うわ、すげー。鬼滅の刃、天空への願い、プリントクッキー。クッキーの絵柄は全5種をランダムに封入しています。すべての絵柄が揃わない場合がございます。カード1枚入り。下記のうちいずれか1種が入っています。嘘だ。うわ、すみません。これがスカイツリーですよね。いやーすごいね、これ。失礼します。おーくわ、ちょっと待って。なんかいっぱい入ってる。善逸のプリント入りクッキーだとか、あ、忍もある。あ、伊之助もある。うわ、炭治郎もある。うわ、すげえ。あ、禰豆子あった。うわ、すげえ。うわ、ありがとうございます。いや、これちょっとすごいよ。全身像はこんな感じになってるんですね。うわ、すごいね、これ。ね、前回、ナオさんからいただいたグッズと同じイベントのやつですけれども、アクリルキーホルダーをね、いただいたんですが、いやー、これはすごい。あー、これは、ショッピングバッグみたいなやつですかね。うわ、すげーうわ、すげーめちゃめちゃいいね、これ。これは買うと漏れなくついてくるやつなのかな、どうなんだろう。あー、裏面も同じデザインだ。すげーこれはすごいね。いやー、すみません。ありがとうございます。あ、お手紙が、お手紙の方はですね、はい、僕だけが読まさせていただくという形になっておりますので、はい、本当にね、ありがとうございます。なんかちょっと、ちょっとすごいんですけど。これは、ロイヤルアップルティー、アールグレイ、ノン、カフェイン。お茶ですかね。アップルティーと奇跡のお茶と言われるルイボスティー？ルイボスティーはね、僕ね、以前ね、ハマってたことがあって、ね、ルイボスティーってすごい独特な味がね、するんですけど、すごい美味しいんですよ。いや、ありがとうございます。うわ、ちょっと待って、これもさ、東京スカイツリーって書いてあるけど、すげえ、ちょっと待って。これ何？名古屋のあのご当地キーホルダーを開封させてもらったんですけど、そのデザインと同じ感じのデフォルメの感じだと思うんですけどなー、すげー、東京スカイツリー、あ、マグネットなんだ。うわ、すげー、うわー、すみません。いやー、これをわざわざ買っていただいたのかな。行き、あ、これが本物の東京スカイツリー、綺麗だね。めちゃめちゃでかいよね。こんなでかいんだ。あ、ポストカード。うわ、ありがとうございます。ちょっと待って、これは何ですか？え、何これ？なんか、記念メダルみたいなやつ？こうやってはめ込んで、うわ、すごいよ、これ。うわ、ちょっと待って！覆面、ぼっち。超すげえ！うわ、すみません。これ、あれですよね、こう、なんかボタンとかでこう、入力して、こう、掘ってくれるってやつですよね。動物園とかによくあるやつなんだと思うんだけど、うわぁ、これは本当にありがとうございます。すごいな、これ感動。
うわ、ちょっと原画展、うわ、すげえ、ポストカードだ。原画展に行ってきました。かわいいよねこれね。もう本当に行きたいんだよね。本当に。あ、ノートですね。僕がイラストとかを描いたりするのでっていうことなのかな。うわ、すごいなこれ。すみません、ありがとう。うわ、すげえ。これも天空への願いのグッズなんですよね。うわ、すげえ、ちょっと待って。ああ、エムと赤座のクリアファイルだよ。かっこいい。赤座のね、この顔ですよ。あれ、いや、すごいね。え、ちょっと待って、これ。うわ、ちょっと待って。うわ、すごい。ちょっと待って、これ、天空への願い、パンフレットみたいな。あー、すごいですね。あー、こういう風になってるんだ。エレベーターに乗って、到着エリアに着いてとか。ここに、グッズの一覧もあるんだ。うわ、すごいね、これは。うわ、すげえ、アクリルオーナメントだって。うわ、これ、すごいね。公式ショップっていうことは、通販とかでも買えるのかな？原画店の。ちょっと待って、これがすごいね。わあ、これ案内図みたいなやつですよね。すげえ、イグロさんいるし。え、イグロさんエリアがここら辺にあるっていうことなのかな？ちょっと待って。あ、柱とかあるしね。うわー、すげえ。ちょっとこれは、後でじっくり見たいと思います。ありがとうございます。鬼滅の刃店、鬼殺隊休憩どころ。あー、ええー、すごいね。こういう、スイーツもあるんだね。うわ、すげえ！まあ、直接はちょっといけなかったんですけどね。自己通販で買わせていただきましたけれども。うわー、すごい！もう、すごい。すごすぎる。いやー、本当にね、ありがとうございます。今回、プレゼントをいただきました、しのぶさん。改めまして、本当にありがとうございます。いやー、このね、東京スカイツリーのイベントもそうですけれども、原画展もね、このグッズだけでも本当に堪能できるっていうのは、もうね、本当にね、やっぱこの鬼滅の刃のね、この凄まじいエネルギーというかね、このイベントのね、すごいです。いや、もう本当にね、わざわざ本当に僕のために、こんな素敵なプレゼントをくださってありがとうございます。